の昼間はですね、日差しが差すので、この右側にあった方が良かったなと思います。いただいた名古屋のお土産のサンマの手羽煮です。いただきます。いただきます。おいしいです。お味噌が赤味噌かな、これ。おいしい。おいしい。こちらは東京クラブドの天鉄板です。1回シーズニングしたのですが、あと2回キャンプ中にしてみたいと思います。ネギのいい香りがしています。今曇っていて星は眺められません。そして寒いので開けられません。ではおやすみなさい。天窓を開けてみました。これは最高。よいしょ。この木がね、緑が見える雰囲気がいいんですよね。
バター焼きです。このバターはガ落ちた。バターは余韻に持っていきたいので大丈夫です。このバターはグラスフェッドバター。流れていってる。傾斜があるから流れてる。天然塩アマビです。こちらとこうだ。こうかけすぎた。粒が大きいから塩とかけすぎた。こちら東京クラフト様から提供いただいたカトラリーセット、いつか買おうと思って。でこの分かるかな、ケースがまたかっこいいんですよね。ここの持ち手がお箸と同じような感じで滑りにくい素材になっていて、ではいただきます。バターがね乗ってるからもうこのまま食べちゃう。めっちゃ美味しい。めちゃくちゃ美味しいです。なんだろう、野菜の味がする。美味しい。ビールのお出汁で美味しそうだ。断面。そしてメインは、近藤シャロレーガの冷凍自販機で販売されている赤牛ギオラバーグ。映るかな。黒毛和牛が3割引きセール。もう焼いてあるんですよね。だからここで温めるだけで大丈夫です。こっちも温めるだけ、焼き目をつけるだけにしています。よし、きれい。ちょっとすごい贅沢。すごい贅沢。玉ねぎさんもう少し。ではいただきます。このフォークとナイフですけど、あとスプーンですけど、ここに東京クラフトのマークが T って入ってます。ではいただきます。まずは赤牛ハンバーグ。これ清らか朝とかでも買います。物産館。わさび醤油で食べたかった。おいしい。ちょっと焼きすぎた。いいですけど、このノンアルでワインの休日。赤ワイン味いただきます。赤ワイン大好きなんですけどね。トマトもサクサクってくれる。
行きつけます。ワンカフェの道を渡って向こう側に羊さんがいる。かわいい。こんにちは。こんにちは。こんにちは。羊さんいっぱいいます。ソロキャンパーにめちゃめちゃ売れてますよね。だいぶ出てますね。人気ですね。これはナイトローバーは本当に結構人気で、ソロで十分に使えるものなので、ソロ2人でも行けますよね。この中2人で行きますね。2人でも、まあ、寝るところは結構ぎゅうぎゅうにはなるんですけど、まあ、ちょっと山岳みたいなイメージ。そう、すごい軽いんですよね。結構これは軽くて、でこの大きさになるんでね。2人用。これ結構なんですかね、中に入れる時とかはギュって感じで。でもそんなになんか詰め込むような感じじゃないですけど、まあ、ちょっと余裕を持ってるような形なので。そうで、この作りが風にも強そうだなと思って。結構やっぱりイメージというか、やっぱ山岳系のもので、やっぱり今このちょっとやっぱキャンプをするってなると、こうやっぱこうキャノピーがね、上げて、そうですね、したいですもんね。こういう風な形にはして、わりかしでこう収納してる時もちょっと嬉しいじゃないですけど、そうこれはそう素晴らしい。見た目がスタイリッシュにさっとなるし、ですね。これは本当にいいです。で今インナーテント、このインナーテントのこれこれのこの中に入れられるんですよね。ちょっと適当にやっちゃう。そうガガって入れられますよね。全然几帳面じゃないかもバッてやっちゃうと全然いけちゃう。本当よく考えてありますよね。ありがとうございます。私このダイヤフォートの時本当なんでこんなによく考えてあるんだろう。本当に、ありがとうございます。ダイヤフォートってやっぱりナイトローバー結構ソロの方には人気。そうですね。TC 生地とナイロン生地はやっぱちょっと用途が分かれるので、それによってやっぱり使う方も変わってくる形じゃないですか。そうですね。こっちはもう雨にも風にも、向こうもでも意外と風にも強いですよね。そう。これ欲しいやつ。これ欲しいんですよ。これなんだろう。可動範囲がすごい広いですよ。でこれがですね、
こんな風に投げて、こんな風に下にくっつけて、ここまた角度を調整できる、とても優れた製品です。もう一つは前から欲しかったこのティッシュを入れるケースですね。これもここに強力な磁石がついてて磁石がついてて、ここが磁石になっています。ここはマジックテープ、全体がマジックテープになっています。使える。私は今ここにテントにこんな風に磁石を外して引っ掛けてるんですけど、いろんな場所につけることができます。